収穫シーズン真っ最中の八街のトマトですが、このように多くのトマトが廃棄されようとしています。トマト栽培はビニールハウス内での温度管理が重要ですが、台風15号の強風でトマトを守るビニールハウスが次々と倒壊してしまいました。ビニールハウスを1棟建て直すのにはおよそ100万円かかるそうで、今回の被害を受けて今後栽培規模の縮小を検討する農家も多いということです。